ですよ。これと同じようにですよね。あ、そうです。一生懸命で反転ジム作った大会。反転ジムですか？反転ジム。俺詳細だけに詳細が全く分かんないです。俺みんなと乾杯しようと思ってノンアル持ってったんですよ。ちゃっかりしとるな。ちゃっかりしそういうとることはちゃんとまず行く前には必要だわ。ではでは。ではでは。はい。お疲れ様です。お疲れ様です。楽しみましょう。はい。楽しみましょう。はい。おちっちゃいですね。どうしたいんですか。一回ね、家でね、分解していきたいから。ああ。ハサミあったほら。ちっちゃい。ちっちゃい。それ何切るの？浸ってます？うん、濡れとる。もうこれだけついてはつくわ。これがびちょびちょになるんだよな。え？すんなりつきましたね。炎上しそうだ。前箇所のロープをもうちょっとテンションかけて。いや、嬉しいね。すごいね、でもね、びっくりっすね。いやでまさかね、自分がここにこうおるのも。いや本当最高っすね。そうなんだね。めちゃめちゃ昨日からドキドキしちゃって。なんでだよ。長野県風とか雨降らんでくれとかね。でまたこの動画が上がるでしょ。上がるね。その動画の中に自分がおると、いやなんかなんとも言えんね、不思議な気持ちになるよ。嫁さんの実家の家族がすげえ楽しみにしてマジで。キャンプ行くよって今日実家にいるんですよ。最初集めるの大変だったんで、なんか動画とか見てどんなものが必要なのかなって思った時に出てきたと。出会って。なるほどね。でも最初はあれだね、やっぱ買うもん失敗するよね、いろいろと。いや、するする。いやだけどさ、最近なんか野菜が高いらしいけん。ああ、今年はなんか気候変だけん。春菊とかいける？は？春菊大好き。
豚と鶏のつぎれかなんかでうんいいな。いいね。入ってくるんだ。安いですね。キャンプっぽいっすね。キャンプっぽいっす。これやりたかったです。ああ